こんにちは、ひなたです。あれ、今着てる服ってもしかして。そうなんです。なんと、島村さんとのコラボ第6話が決定しました。イエーイ。はい、ということで今日は見ている皆さんにこのお洋服をね、細かく紹介したいと思います。はい、そんな簡単には紹介できません。なんで？はい、ということで今回の企画は抜き打ち K-POP の曲でランダムダンス。どういうこと？どういうことですか？ランダムダンスに挑戦してもらって、うん、踊れた曲の数だけ紹介ができます。ちなみにさ、何パターンあるんだっけ？服6パターンあります。そうですよね、はい、なので6曲用意しました。え、じゃあそれ全部紹介したいんですよ。私みんなに見せたいんですけど、6曲踊れなきゃいけないってことですか？そうですよ。やば、マジですか？ただ、はい、今まで踊ったことある曲ばかりは集めたので。なるほど。多分ね、いけると思うよ。これいけなかったら逆にやばいかも。頑張ります皆さんにね、紹介したいので頑張って踊りたいと思います。それでは、レッツゴー。はい、ということで準備はいいですか？はい。え、ちょっと曲 の、 あのヒントとかなんかありませんか？ありません。はい、よーい、スタート。ラヴィット来た。踊れる、これ
はい、どうですか。これめちゃめちゃポイントなんですけど、この胸元にあるカレッジ風のロゴなんですけど、今流行りですごく可愛いです。色味もね、パープルなのでめっちゃ可愛いです。はい、でこのね、袖の部分と襟の部分と裾の部分がラインが入ってて、すごいめちゃめちゃおしゃれになってます。で下のスカパンなんですけど、これは見た目がスカートなんですけど、中はズボンになっていてすごく履きやすいです。この色が落ち着いた紫で、すごくなんか大人っぽくて、はい、着こなしやすいと思います。はい、ここにもロゴがあるんですけど、後ろの方にもポケットの方にタグがついていて、めちゃめちゃ可愛いです。ということで1コーデ目はこんな感じでした。次、はい、ということで2コーデ目はこんな感じです。はい、ということで近くで見せるとこんな感じです。まずこのアウターなんですけど、見てください、このね、色の切り替えがめちゃめちゃおしゃれじゃないですか。で、ここにもロゴが入ってます。で、すっごいね、軽いんですけど、中に裏地があってめちゃめちゃあったかいです。で、この中のトップスなんですけど、はい、こんな感じです。で、ここ見てください、リボンがついてるんです。で、袖の部分がフリルになってるので、めちゃめちゃ可愛いですはい、で、まあ、ここにもロゴがあって、で、このトップスは白と黒のキャミはセットなんですけど、このね、トップスもすごい何にでも合わせやすいと思います。ちなみに別々になってます。で、下こちらのボトムスもスカパンになっております。で、ポイントがここなんですけど、編み上げの仕様になってて、めちゃめちゃ可愛いです。で、ここにもロゴが入ってます。このお洋服はめっちゃ動きやすいし、すごくね、着こなしやすいと思うので、ぜひ皆さん普段使いとかで使ってくれたら嬉しいです。2コーデ目はこんな感じでした。次、はい、ということで3着目こんな感じです。アウターとかとこんな感じになります。じゃあまずトップス、トップスこんな感じです。で、下はこんな感じ、はい、生地がモコモコしててめちゃめちゃあったかいです。なので冬とかにはすごく最適だと思います。私色味もね、このトップスと合ってて、めっちゃこのセット可愛いです。色味もね、落ち着いた紫なので結構合わせやすいと思います。下がフレアになっててハイウエストなので、すごいスタイルよく見えます。では次のコーデいきたいと思います。次、はい、ということで4コーデ目はこんな感じです。じゃじゃーん、はい、で、このアウターはここにね、ロゴが入ってて、こちらの後ろのデザインがポイントになってて、めちゃめちゃ可愛いです、このアウターは、色が黒なので、結構めちゃめちゃ合わせやすいと思います。で、アウターを脱ぐとこんな感じになってます。こちらはシフォン素材と切り替えになっているトップスになっております。で、こちらの後ろもこんな感じになっているんですけど、ロゴが入ってます。めっちゃ可愛くないですか。で、こちらにもロゴが入ってますっていう感じです。で、下はこちら、こちらはフレアパンツになってます。この下の部分がフレアになっているので、足長効果になって、めちゃめちゃスタイルがよく見えるようになります。ぜひね、皆さんもチェックしてみてください。はい、ということで次のコーデ、はい、終了でーす。お洋服となっているので、ぜひ皆さんチェックしてくれると嬉しいです。はい、
ということで今回の島村さんとのコラボ商品は9月15日水曜日より全国の島村さんで発売になります。詳細は概要欄に貼ってあるのでぜひそちらからチェックよろしくお願いします。ということで最後まで見てくれてありがとうございました。いいと思ったらこれチャンネル登録もよろしくお願いします。ではバイバーイ。ぶひー。